はい、こんにちは。今日はね、電動一輪車やっていきたいと思います。前回手に入れたモーターで最小クラスの乗り物を作りたいということで行ってみましょう。まず前回あの辺に橋を作ってみました。キャンプ地に置いてあった荷物を持ってきたりするのに使ったんだけど、あいつの話はひとまず置いといて、とりあえずモーターが手に入ったので電池を充電しましょうかね。これもともと電池1本しか持ってきてなかったのはともかく、なんで入手したばっかしの電池がこんなに減ってるのかというと、あの橋を作った時に設計図を多用したせいなんだけど、とにかくこの前入手したエンジンと組み合わせて、よし、火力発電機、これで一旦充電しときます。モーターは今一つしか持ってないので、本題の一輪車を作るには外さないといけないんだけど、とにかくこれで作っていきましょう。まず本体は主に木で作っていきます。これは軽量化が主目的なんだけど、壊れた時に簡単に設計図で作り直せるってな目的もあります。材料が調達しやすいってのもあるし、重いものほど電力がかかるんでね。で、普通ならこの軸の方に車輪をつけて回転させるところなんだけど、こうやって軸を固定すると本体が回るんだよね。今回は一輪車みたいな形状でコンパクトに作りたいってことで、軸を固定してモーター本体を回すってな手法を取ります。ここで問題になるのが、今みたいに電池を接触させて通電させると電力供給が不安定になるし、かといって固定しちゃうと当然モーターが回らなくなるので、モーターを固定せずに電気を通さないといけない。で、ベアリングの軸は電気を通す上にモーターの本体と干渉しないってな特性があるんだけど、残念ながら普通に接触させただけだと通電しないんだよね。なのでこうやってモーター本体にベアリングをくっつけて半固定させてやると、ちゃんと通電しますね。この辺はちょっと不思議な挙動ではあるんだけど、本体にくっついたベアリングはモーターに通電するみたいなので、この世界ではこういうものと理解しときましょう。で、ここに通電させる仕組みは合金を使っていきます。こういう時に思ってもないところが干渉したりっていうのもありがちなんだけど、ちゃんと動きますね。あとはタイヤ、これは木でいいでしょ。適当に本体に合う大きさのものを複製して、ちょっと合わないな。もう一パターン作るか。よし、こんなもんでしょ。とりあえずこの段階で動くかどうか。いざ、あれ人が乗る前提なのでこけるのはしょうがないとして、ひとまずこんな感じで大丈夫そうですね。あとは
このままだと座れないので座席をつけといた方がいいかな。ちなみにこの世界では左右の足を分けて動かすことができないってなことは分かってて、そもそも一輪車というか自転車的なものを再現するのは不可能なので電動にしてるわけなんだけど、似たような理由で左右の足が動かせないのでバランスも取りにくいんだよね。ただこれには解決策があるのも分かっていて、腕力で体を支えることができる。この一輪車に持ち手をくっつけると意外なくらいバランスが取れますね。向きを変えるのも体の操作で動かせます。よし、ちょっと試運転してみましょうかね。おー、これまた意外なくらいしっかり走れますね。もしかしたら初見で操作するには一発でってのは難しいかもしれないんだけど、私はこのゲームを3年近くやってるつよつよプレイヤーなので、おっと、よし、じゃあこれに乗ってどこまで行けるか行ってみましょう。今回は最小単位の乗り物ってことで電池1本でどのくらいの動きをするのかってな挑戦。おっと、カメラを気にするとすぐこれだ。こけたついでにこの固定されてない状態から乗れるかってのを試してみましょうか。車輪がついてるのってちょっと難しいか。惜しいところまで行くのって練習すれば乗れそうなんだけど、とりあえず仮固定しといて、運転再開で、この段差とかをものともしない意外な走破性これね、普通に車両を作るときってシャーシが段差に引っかかったりするんだけど、一輪だとシャーシがないのでどこにも引っかからないですね。このこけそうなのにこけないバランス感は若干のプレイヤースキルが。おっと、今のもカメラを気にしてこけただけですよ。さすがに坂道で乗り直すのは難易度が高すぎるか。とはいえちょっと練習すればちゃんと乗れますね。で、引き続き運転再開していくわけなんだけど、電池の減り方からしてあと 2,3 倍くらい走れそうですね。で、タイヤの大きさ、これは大きいほどスピードが速くって小さいほどトルクが強くなるんだけど、かなり小さめに作ったのでトルクがかなり強いセッティングになってます。これは狙って作ったというよりかは後で調整するつもりだったんだけど、もうこれで良さそうですねちなみにスピードは平地だと歩くよりも微妙に速いくらいで時速20キロくらい、上り坂だと10キロくらいまで落ちるんだけど、下り坂では27キロくらい出るような感じで、まあ差し引き歩くのとあんまし変わらんってところですね。ただこれはタイヤの径で話が大きく変わってくるのと、今回電池1本で試してるのもあって効率を求めるとしたら拡張する余地は大きくありそうです。まあ何にしても乗り物に乗ってると楽しいってのが一番かな。そんなこんなんで
もうちょい電池は残ってるんだけど、だいたい3分ぐらい乗れる感じですね。これは地形とかにもよるかもしれないので参考値ではあるんだけど、まあ十分な成果が出たんじゃないでしょうか。ってなあたりで終わってもよかったんだけど、最後にあの橋を渡れるかどうか行ってみましょう。この橋はね、こんな感じで一本橋になってるんだけど、これを一輪車で渡れるかどうか。いざ。無事に渡りきることができました。最後の草の部分を壊しちゃってはいるんだけど、これは橋を作るための足場を片付けてなかっただけなのでいいとして、これ本当は橋がぶっ壊れる面白い映像を撮るつもりだったんだけどなんとなく渡れちゃいましたね。で、映像で見ていただいていた皆さんはすでにご存知だと思うんだけど、これタイヤが先に壊れちゃったみたいで、直感的には薄い橋の方が壊れやすそうな感じがしてたんだけど、若干計算外でしたね。まあ十分遊べたのでこの辺でいいでしょう。ということで電動一輪車やってみたわけなんだけど、いかがだったでしょうか。まあ意外なくらいの操作性と走破性の高さっていろいろと応用できそうですね。ちなみにこの橋は公式ディスコードの設計図から作業用の足場を拝借して改造したものです。これ実は今回の本編より時間かかってたりするんだけどまあ実際この程度の距離でこの程度の深さだと実用面で言うと歩いた方が早かったりもするんだけど、こういうお遊びが結構楽しかったりするんだよねで、この場所いい感じのリゾートの入り江みたいな感じなので、家でも作ろうかな、いやそれとも船でも作ろうかなってなところで悩んでたんだけど、これもう一緒にやっちゃおうかな。ということで次回は屋形船やっていきたいと思います。はい、じゃあ今日はこの辺でバイバーイ。